はい、いて座の皆さんこんばんは。アストロカウンセラーのターラです。いつも動画のご視聴本当にありがとうございます。今回は3月前半のタロットリーディングをさせていただきます。では早速いきますね。お願いします。はい、じゃあ一緒に見てみましょう。お願いします。スターの逆、カップエース、ソード10逆、ワンドの5の逆ですね。はい、ストレングスの逆とワンドのエース逆、そしてワンドの7ですね。はい、気をつけることや対策が、ワンドクイーンの逆とデビルの逆と、そしてオラクルは太陽の逆です。なんとはい、まあちょっと逆位置が多いんですけど、ちゃんとそれなりにそのまま読んでいきます、私はね。まずちょっと星の話なんですけれども、やはり前回に引き続きやはり 2月のね17日に日食があり、そして3月3日に月食があります。で、月食っていうのはやっぱり満月の強いバージョンみたいな形で、非常にこう無意識の領域で何かが揺さぶられるっていうことが起こりやすいので、もしかしたらいて座の皆さんの中にも別に表面とか表面的に何か悪いわけじゃないんだけど、なんかこう内側ですごくうごめくなとか、何かいろんな大事な気づきがあるなとか、そういうことが起こる方が多いんじゃないかと思います。そしてもう一つね、3月の2日以降、火星というエネルギーも魚座に入ってくるので、伊手座さんにとってはとにかくこう戦っていくとか、そういう外で何とかするっていうよりも、内側のエネルギーが非常に今重要な時、そっちに内側にこうフォーカスすることによってとっても大事な気づきが起こるよっていう時なんですね。なのでこう外で何を構築するかとか、どう表現するかよりも、内側で自分をどのように整えるかとか、どのように自分の本心に触れていくかみたいな、そっちが、宇宙のタイミングとしてあるということです。で、その本当の自分の思いに気づくために、こう満月とかこの月食の時っていうのは、社会的な役割とか義務とか、自分が誰かに対して奉仕したい気持ちとか、そういったものと相反するものがこう引き合っていろいろ揺さぶられるんじゃないかなっていう感じがしますが、どのような揺さぶりがあったとしても、それは本当に素晴らしい気づきへの道だよっていうことを言われてる気がしました。そして3月の、20日以降は全然抜けてます。この今のモヤモヤ感っていうのはおそらくね、3月の本当に3月3日の月食あたりっていうのが一番こうちょっとモヤモヤしたり考えたりするんですけれども、3月の6日以降、特に6日の夜なんで、3月7日って思ってもらってもいいんですけど、7日以降こう割り切っていくとか、その目の前の楽しいことに自分がちゃんとエネルギーを注いで、そのモヤモヤとかはっきりしないことを何とかしようっていうことではなく、改善されてないことやどうしようもないこともあるけど、でも今私は目の前のこれに集中するんだとか、今目の前のこれに喜びを見出すんだっていう形でこう切り替えていく感じがします。そして7日から10日にかけてがすごく楽しい感じがしますよ。もちろん責任とか義務はあるけど、でも喜びをその中に見出しながら携わってるっていう感じがします。そして20日以降はもっとそれが生きてくるっていう感じがあるので、前半っていうのはここに入り口もね、やっぱりスターっていうカードが出てたり、オラクルがもう太陽っていうカードが出てるので、とっても重要な流れの中にいるんですけれども、その自分が望んでるような形ではないっていうところにおいて、こうちょっと考えさせられたりとかするんだろうなと思います。でもそれが必要なことってことなんですよね、今。で、やっぱり今現状のところでワンドの5の逆というのが出ていて、ワンドの5っていうのもあれもこれもいっぱいやらなくちゃいけない、自分がなんかやること多すぎて分裂しそうみたいな、そんな感じかもしれないし、またはもう無理だからもう流れに任せますみたいな形で自分で何とかするっていうのをやめて、戦わないとか、もう身を任すみたいな、そういう感じかもしれません。で、少し前にやはりソードの10の逆が出てるので、何かをすごく頑張ったんだなって感じが出ています。今も頑張ってらっしゃるのかもしれませんね。シンプルにお仕事がとっても忙しいとか、仕事だけじゃなく自分の中の葛藤と向き合って何とかそれを改善しようと努力してきたんだとか、すごくもがいた
形跡があるっていう感じでしょうか。でその上でこれね、星と一致してますよね。今星のタイミングとしては3月前半っていうのは自分の気持ち、素直な自分の気持ちに触れましょうっていう時だから、それが怒りとともに触れてる方もいれば、落胆とともに気持ちに触れてる方もいれば、なんか悲しみとかもあるかもしれないけど、どのような感情であったとしても、この感情は良くてこの感情がダメっていうことじゃないんですね。喜びも悲しみも悔しさも、なんかいろんな感情を感じて自分を見ていく、自分とつながっていくっていうのがこの前半の大きなテーマです。なので不必要なことは何一つないっていうのかな。落ち込んでいたとしても落ち込むことに意味があるし、悩んだとしても悩んだことに意味があるみたいな、そういった感じです。だから普段調子いいし、自分で頭で分かってるのに、なんでこんなでモヤモヤするのかなとか、なんでこんな調子悪いのかなっていうことに意味があるってことなんですよね。でその中で答えを探しながら行くんですけど、どのような状況であったとしても自分の力を忘れないとか、自分にとっての強みを思い出すみたいなことが試されてますね。そしてやっぱり伊手座さんはもともと伊手座というエネルギーが目標に向かって矢を飛ばしてそこに走っていくみたいな、そういうことができる方が多くて、自分のテリトリーを超えていくとか、挑戦してみるとか冒険してみるみたいなエネルギーを持っていらっしゃる方が多いので、やはりカードでも出てます、内側を整える時なんだけど、いろんな感情を感じるからこそ本当に自分にとって必要なチャレンジや行く道っていうものが見えてくる。そしてそこに行こうとするみたいな、そういう決してうなだれてませんね。決してもうダメだみたいな感じでなよなよってなってないっていうか、なんかどんな状況でも起き上がるみたいな感じが出ています。素晴らしいです。そしてその後自分で立っていく、自分でやっていくっていう感じが出ているので、状況的にはまだ改善されていないとか、なんか自分が全部やらなきゃいけないじゃないみたいな状況もあるかもしれないんですけど、かなりそれによって鍛えられるし、強くなりますね、非常に。で気をつけることとして言われているのが、やっぱりワンドのクイーンとデビルの逆っていうカードが出ていて、ワンドのクイーンっていうのは本当に伊手座さんらしいっていうのかな、光の方を向いて努力していく人みたいな感じのイメージなんですね、私の中で。自分の中ではもちろん振り返りながら、過去と比べたらこんなにできるようになっているとか、過去のこの時に比べたら今の状況全然いいよねとか、自分がこれまでやってきた自分の力を思い出してやっていくよっていうのが出ていて、もう一つ前回もなんかね、オラクルに何かが終わるみたいなメッセージがありましたけど、自分が手放していくっていうのはやっぱ出ています。自分がなんか誰々がどうこうしてくれたらこの状況って良くなるのにみたいな、そういったこだわりっていうものを手放していくっていう感じです。なぜならば、どのような状況であったとしても、どのような状態であったとしても、伊手座さん自身は自分の力を忘れないみたいな、それをすごく試されてるし促されてるからです。そして自分がそのこだわりをちょっと横に置いときさえすれば、ものすごい恩恵があることに気がつくみたいな感じですかね。太陽がパーンと照らされてるっていうのは、本当になんか特にこれは3月20日以降、後半の方がその強さっていうのを感じるとは思うんですけど、でもおそらく7日以降に何かそういうやっぱりこうだよねとか、こういうことだよねみたいな、なんか自分の中で吹っ切って自分の力でもう一回やっていくみたいな、そういったエネルギー流れがあるので、そこに乗っていくんじゃないかなと思います。ちょっとお仕事見てみましょうかね。はい、仕事。なんかちょっとなんかモヤモヤするとか、気持ちがなんか揺さぶられてるなと思ったら、もうそれ全部書き出してみるとかですね、そういうのもいいんじゃないでしょうか。今この時期特有のことなので、後で振り返った時にこんなこと考えてたんだなとか、こう思ってたけどこうだったなみたいな、後で答え合わせができたりするので、心の内を吐き出すっていうかな、誰かに聞いてもらうでもいいし、話す、書き出すっていう風にするとスーッとなってくるような気がします。ちょっとお仕事見てみますね。ペンタクスの6、カップのページ、デビルが出てきましたね。仕事ではやはり何か
をとらわれてる気持ちがありますね。絶対こうしなきゃいけないんだとか、もうここさえなんとかすればうまくいくのにみたいな、そういった気持ちかもしれませんね。でもその他、そのとらわれてる気持ちっていうのはちょっと横に置いとくとしたら、すごく伊手座さんの中から自分の感性で何かを生み出そうとする、このカップの中から魚が飛び出してきてるみたいな、そういった感じのエネルギーもありますし、またペンタクスの6ということで、何かお金では換算できない価値あるものを自分がこの今の仕事を通して、今携わってる役割を通して感じることができるっていうふうに言われているので、何か自分がその引っかかってることをちょっと置いといたら、その他のことってうまくいってますよねみたいな感じがあります。なのでこの仕事に関してこだわってることっていうのがね、何なんでしょうかね。ちょっとこっちで見てみようかな。ちょっと補佐で出したのが戦車なんですけど、私が感じたのは、もうこれを何とかしなくちゃ無理なんだとか、もしくはさっき言った誰々がこうしてくれたらとか、自分の望む状況にならないことに対して進みたくても進めないみたいな、そういう感じで行くとストレスなんですけど、自分で何とかするとか、相手が変わってくれるということを期待せずに、今の状況でなんか必要なことを体験してるんだなっていう形で見てほしいんです。例えばなんかこう迷路の中にいて、自分は目の前の道しか見てなくて、こっち進みたいのに扉が開かないじゃないかってどんどんやってるけど、ちょっと俯瞰して上から見たら、別にそっちの道じゃなくてもこっち行けば行けるのにって、こう上から見たら分かるみたいな、そんな意識でいてほしいんです。仕事に対して何か一つはちょっと詰まってしまうみたいな、気持ち的に思いがあったとしても、それもあるかなって、全体的に見たらでもこっち行けばいいことだしなみたいな、そういった気づきがあるかもしれないなと思いました。何よりやっぱり腐ってないっていうか、自分の中にどんどん新しいそのアイデアだったりとか、これいいんじゃないかなって思うようなこともやっぱ出てくるし、お金で換算できない何かっていうものを得てるわけだから、これは素晴らしい特権ですよね。そのお金では得られない何かを仕事を通して自分が得ている、感じている、体感できているっていうことがもう全てなので、おめでとうございますっていう感じで、これはこれで、ちょっと様子見ましょう。後半までちょっとお仕事じゃなくて人間関係見てみますね。人間関係はソードのエース、カップの5、そしてペンタクルスの2ということで、なんか例えば他者との関係の中で急になんか私って受け入れられていないかもみたいな気持ちになったりすることがあるかもしれませんが、単にそう思いたいだけだと思っておいてください。自分の内側を整えましょうとか、自分の内側が今ナイーブになっている時なので、特に3月3日前後はなので、その前後でなんとなくこう寂しく感じたりとか、他者とのつながりが薄いと感じたり、もしくは理解されてないと思ったとしても、そう感じることが今必要で、そう感じてるんだな、そして自分はじゃあどうしたいのかなって思った時に、自分からコミュニケーションを取っていくっていうことをしてみてください。そうするとすぐに晴れます。すぐに、モヤモヤが晴れるって感じ、人間関係に関しては。そしてつかず離れずの方との関係においてはそのままうまくいくよっていう感じもあります。ただ何かこう全体を通してその感じる、今のこの星の動きとこのカードのメッセージから感じることっていうのが、とても伊手座さんにしては珍しくというか、心がナイーブになりやすい時で、それを仕事への不満だったりとか、人間関係への不安に置き換えているだけ。自分がちょっと心が不安な時に他者に不安な要素を見ようとしてるだけっていう感じがして、実際は仕事でもすごいお金には換算できない価値を感じられる、経験できる時だし、人間関係においても自分が心を開いてコミュニケーションを取っていけば、あっという間に通じ合えたじゃないみたいなことが起こるっていう時なんです。
なのでなんとなくここでカップの5っていうカードが出てるんですけど、その自分がなんだかすっきりしないなっていう気持ちを他者に自分を上げてもらいたいみたいな欲求があるのかなって思ったんですよね。他者が私を喜ばせてくださいとか、他者が私を楽しませてくれるはずだみたいな、そういう期待を持っているとその通りではないみたいな感じなので、自分が望んでいること、もっと楽しみたいとか、もっと大事にされたいと思っているんだったら、そのまんまそれを相手に言うとか、自分が相手を大事にしていくとか、相手と楽しもうとするみたいなことをするともう一瞬でクリアみたいな感じがあります。言わずに来るのを待ってるとなかなか来ない感じがしますね。まあでもね、本当に3月の7日以降は金星もねお羊座に入ってくるということで、これは恋愛運が上がる、レジャー運が上がるっていうことなので、本当に楽しもうって思ったら楽しめる時なんです。でも何かそこに純粋にその出来事を楽しむだけじゃなくて、なんか過去の自分の傷も癒そうとか、なんか何かの負い目を覆い隠すほどの楽しみをしようとしてるっていう感じがあって、それが特に人間関係に出やすいのかなと思ったんですね。でもシンプルに楽しめます、3月の7日以降は。でさらに20日以降っていうのはもっと生き生きとするわけだから、今この3月の前半の何とも言えないモヤモヤ感とかでも一人で頑張ってみよう、自分で立ってみよう、自分の強さを思い出してみようってやること自体が本当に素晴らしい体験なんだなっていうふうに思いました。はい、何か参考になりましたら嬉しいです。通じましたよっていう方は、いいねボタンやチャンネル登録やコメントで教えてください。最後にもう一枚ちょっとオラクルカード引いてみますね。まあね、整う時ですよ、言うならば。はい、どうでしょう。こんなカードが出ました。皆さんもご自身の直感でメッセージ受け取ってみてくださいね。いいですね。タレントガイドということで、なんかこう精神的なメンターとかティーチャー、先生となるような人に出会えたりとか、もしくはそういう人、メンターとか先生のような人に応援してもらったりとかして、自分の才能っていうものがもっと開いてくるよって、いろんな才能が開いてくるよって。でこの才能っていうのは特にこれが仕事に役立つからとか有益だからっていうことじゃなく、才能が開くっていうことなので、どう役立てるかはわからないけど、あらゆるね自分にもともとあるものが出てくるよって、これって多分さっきの純粋に楽しむっていうことと通じてるんじゃないかなと思うので、是非自分を解放して楽しんでください。ということで今回も最後までご視聴ありがとうございました。失礼します。